あなた何もたもたしてるの？雪かきに来なさいよ。突然電話をよこし、そう言ってきた義母。外は記録的な大雪により雪景色が広がっている。そんな中、義母は義実家の前の雪かきを私に求めてきたのだ。家の門の周りの雪がすごいのよ。これじゃ一歩も外に出られないの。さっさと来なさい。ことあるごとに離れて住む私を買い物に行かせ、私を顎で使う義母。今度は雪かきに来いなんて、なんともひどい扱いだ。私は今、腕を骨折しているというのに。私の名前は聖子。同い年の夫の裕二と二人暮らしの32歳。結婚して3年になる私は、専業主婦として夫を支える日々だ。夫婦仲はとても良く、幸せな日常を過ごしている。そんな私だが、何もかも順調というわけではなく、夫の母である義母との関係に悩まされていた。私たち夫婦の家から徒歩10分くらいの場所に、夫の実家である義実家があるのだが、現在、義父が病気で入院中で、義母が一人で暮らしている。その義母の私への扱いが、いつもひどいのだ。ことあるごとに私に電話してきては、用事を言いつけてくる。義母は腰痛がひどいらしく、近くのスーパーにすら行けないと言って、私を顎で使ってくるのだ。私には、義母が腰が痛そうには全く見えないのだが、本人はとても歩けないと言い張り、ことあるごとに呼び出しを食らっている。以前は月に2、3度くらいのお願いだったため、快く引き受けてはいたが、義父が入院してからは、その回数が大幅に増えた。義母から任されるのは主に日々の買い物で、私が忙しいからと断ろうとしても、専業主婦なんだから暇なんでしょなどと嫌味っぽい言葉を並べる始末。見かねた夫が何度も義母に注意するのだが、義母は聞く耳を持とうとしない。一度、イルスを使ったことがあったのだが、食べるものが何もなくて大変だったと逆ギレされてしまった挙句、こちらが出るまで家の電話を鳴らし続けた。義母の言動はめんどくさくて仕方がなく、私にとっては最大の頭痛の種になっている。そんなある日のことだった。私の住む地域では猛烈な寒波が押し寄せ、大雪の予報が出ていた。これを見越して外出する必要がないように、私は前日に必要最低限の買い出しを済ませている。朝起きると外はもうすでに雪がちらついていて、昼前には本格的に降り出し、あっという間に数センチの雪が積もっていた。ちゃんと前もって準備しておいてよかった。今日は一日家でのんびり過ごそう。そう思った矢先、私の携帯が鳴った。電話の相手は義母からだ。聖子さん、雪が積もる前に買い物に行ってほしいんだけど。それはいつものように買い物を命じるものだった。私は思わず、今からと確認の声を上げてしまう。当たり前じゃない。大雪になったらどこにも行けないし、滑って怪我するかもしれないじゃないの。義母は当たり前のように雪が降りしきる中、私に買い物を求めてきたのだ。もうすでに外は雪が積もり始め、外に出るのも億劫な状況だ。だからこそ私は前日に買い物を済ませていたというのに、さすがに今日は勘弁してほしいと義母に申し出る。何言ってるのよ。あなた私を飢えさせる気？しばらく外に出れそうにないんだから、今行かずしていつ行くのよ。だが渋る私に義母は強気の姿勢を崩さない。さらに私が首を縦に振ってもいないのに、義母は私に買ってきてほしいリストを一方的に並べ立ててきた。いつもの通り義母は断ってもしつこく連絡をしてくるだろう。このままでは収拾がつかないので、結局私は買い物に出向くことにした。スーパーではすでに多くのお客さんが買い出しをしていたのだろう。欠品がかなり目立っていたが、なんとか義母が望む品物を買い揃えた私は、重い買い物袋を握りしめ、義母の元を訪れた。あら、やっと買ってきてくれたのね。キッチンテーブルに置いたら、もう帰っていいわよ。必死に買い物を済ませてきた私に、義母はその一言だけで、ねぎらいの言葉もお礼の一言も何もない。それは当たり前の光景ではあったが、大雪の中、あまりに冷ややかで不愛想な態度に、何とも言えぬやるせなさが残った。その帰り道のことだ。急いで帰ろうと義実家を後にした私は、そこで足を滑らせてしまった。仰向けに倒れそうになり、私は無意識に右手を地面につけた。体ごと地面についた瞬間、右腕に激痛が走る。痛い！人通りのある歩道で思わず声を上げた私。気にする通行人の目をよそに、大丈夫なふりをして立ち上がった私だが、腕は信じられないほど痛い。怪我をしたかもしれないと直感した私は、すぐ近所にある病院へ自力で歩いて行った。そして病院で下された診断は、
右腕の骨折、腕にギプスを巻かれ、自宅に戻ることになってしまった。私はがっくりとうなだれたが、これは自分の不注意によるもので、致し方がない。落ち込みながらも、雪道の中で今度は転ばないように、ゆっくりと家路にたどり着いたのだった。そしてその翌朝、私たちの住む土地は、記録的大雪で、近年稀に見る積雪量となっていた。これではいよいよ外出も無理だと思っていると、こんな日でも義母から電話がかかってくる。あなた、何をもたもたしてるの？雪かきに来なさいよ。電話がつながった瞬間、義母はそう口にした。家の門の周りにかなり雪が積もってるのよ。これじゃ一歩も外に出られないわ。スコップを持ってさっさと来なさい。なんと義母は私に自宅の雪かきに来いと言いつけてきたのだ。買い物に続き、今度は雪かきだと？あまりに私を軽視し、こき使うにも程があるのではないか。それに私は今骨折中で、雪かきなんてできる状況ではない。そのことを伝えようとすると、義母は私の言葉を遮ってきた。早く来るのよ。待ってるわよ。私の返事も聞かず、一方的にまくし立てて電話を切った義母。そんな私の心情を察したのか、今日は大雪のため会社が休業になっていた夫の手が私の手に優しく触れた。私は普段から夫に義母の愚痴を吐露していたが、夫もまたついに我慢の限界に達したようだ。そして私にあることを話した。それは一緒に雪かきに行こうということ。夫が会社が休みになったことは義母は知らず、私が一人で来るものと思い込んでいるはずだ。その時に夫に手伝ってもらうと同時に義母にはっきり物申してもらうのだ。そして夫はもう一つ、ある秘策を打ち明けた。私はうなずき、二人で一緒に自宅を出ることになった。幸い車道は除雪が進んでいて、夫の運転する車はスムーズに進行できた。義実家の前に車を止め、私は一人で降りる。確かに門前から玄関にかけて膝下くらいに積雪していて、雪かきをしないと高齢の義母にとっては歩くこともままならないだろう。私は義母の携帯に電話を入れ、玄関前に到着したことを伝えた。間もなくして玄関の扉が開き、義母が顔を覗かせる。ありがとうの言葉もなく、私を見るなり、さっさと雪かきを始めろと命令する義母。そんな義母に私は自分の腕を見せつけた。すみません。私昨日骨折しまして、一人では難しいんです。だから、お母さんにも手伝っていただけないかと。右腕は動かせない。私の状態を見れば嫌でもわかるはずだ。だから義母にも手伝ってもらいたい。私はそう願い出た。そもそもこんな状態の人間に雪かきは不可能だと思うのだが、義母はそれが何だという態度を見せた。ああ？何言ってるのよ。年寄りにそんなことをさせる気？冗談じゃないわ。片腕が使えないくらい何よ。這いつくばってでもやりなさいよ。義母の言い分は予想通りだった。私は骨折している右手ではなく、左手でスコップを握り、片手で雪かきを始めた。しかし、女性の力で、しかも左手一本。雪かきがスムーズに進むはずがない。私は義母に言われた通り、這いつくばって雪をかき始めた。すると間もなくして、近所から一人、また一人と、住民たちがスコップを片手に、私のそばに近寄り、雪かきを手伝い始める。それを見て、驚きを隠せずにいたのは義母だった。ご近所さんが手伝いに来るのは全くの予想外だったようだ。やめて！そう言いながら、義母は私に雪かきをやめさせようとしたが、もう手遅れだった。ご近所さんたちは、義母には何とも冷たい目線を向けている。そして口々に、嫁にこんなことをさせるなんてひどい姑だ、などと義母を非難する言葉をつぶやき始めた。ひどいって、そんな！これに呆然とし、言葉が続かず、その場で立ち尽くしていた義母。その時だった。さらに数人のご近所さんが駆けつけたかと思うと、その後ろに控えていたのが、夫と、そして義父だった。お前、聖子さんにとんでもないことをさせていたんだな。入院しているはずの義父の突然の登場に、義母は口をあんぐりさせていた。あなた、どうしてこんなところに？仏頂面の義父に対し、おどおどしながら声をかけた義母。その表情は焦りに満ちていた。外出許可が下りたんだが、それがどうした？お前が聖子さんに雪かきを強要していると聞いて、いても立ってもいられなくてな。ユージが車で迎えてくれたんだ。義母はやはり、夫が今日は休みになったことに考えが至っていなかったらしい。夫は義父に雪かきについていち早く伝えていたのだ。すっかり症状が回復し、退院間近になっていた義父だったが、積雪している中ではあるものの、夫が車で迎えに来るとのことで、
外出許可が下りることができた。義父が入院してから義母の私への扱いが見にくくなったのは夫を通して義父の耳に入っていた。それどころか自分を見舞いに来た近所の人たちからたびたび私が義母のために買い物を強いられているのを目撃していることを聞かされていたようだ。そして我が家に到着した義父と夫は近所を回り事情を説明。ご近所さんたちは快く雪かきに協力してくれることになったというわけだ。ご近所さんのおかげで雪かきはあっという間に終了。私はほとんど手をつけることなく済んだのだった。そしてご近所さんたちはここぞとばかりに私の味方につき、改めて義母を面と向かって非難し始めた。皆さんやめてください。これは我が家の家庭の問題ですって。そう言って弁解しようとした義母に対し義父が入り込んできた。お前が聖子さんをいかにひどく扱ってきたか私はよくわかっている。お前、腰痛がひどいからとか言ってたようだが、そんなことを私に訴えた試しがないし、病院の世話にもなっていない。聖子さんを見下してこき使っただけじゃないか。みんなの前で怒鳴られる義母。罰が悪いのだろう。いつものように逆ギレもせず、おろおろとした様子で必死に義父をなだめている。ごめんなさいあなた。でもこれは聖子さんが善意でやってくれたことで。それでも自分は悪くない。そんなことを言いたいようで、私が勝手にやったことだと言い訳を口にする。そんな義母に義父がかぶせるように、さらに怒鳴り声を上げる。嫁は姑には簡単に逆らえない。お前はその立場を利用しただけだ。それに聖子さんは今骨折しているんだぞ。それを分かっていながら嫁に雪かきを押し付けたその横柄な態度にみんなが腹を立てているんだ。その場に響き渡る義父の怒号。義母はすっかり私と対峙した時の勢いを失い、意気消沈していた。お母さん、私はどれだけあなたの扱いを耐えてきたことか。もうこれ以上あなたのせいで心も体も傷つくことはもうたくさんです。私は今の正直な思いをそのまま義母にぶちまけた。うろたえる義母に義父が畳みかけてきた。お前のやってきたこと、私も散々多めに見てきたが、もう我慢の限界だ。これ以上夫婦生活を続けていくことはできないな。こんな年だが、お前とはもう別れたい。義父は胸に秘めていた真の思いをついに打ち明けた。義母は私への嫁いびりだけでなく、浪費癖が激しく、夫婦の積み立て貯金を切り崩すばかりか、義父だけでなく親族にも何度もお金を無心する始末で傍若無人だったのだ。もしかして義父が体調を崩し入院まで余儀なくされたのは義母から受ける辛労もあったのかもしれないと思ったほどだ。そんな、あなたごめんなさい。私の周りには夫、義父、そしてご近所さんたちが脇を固め、義母はまさに孤立無援の状態。雪かきが終わり、むき出しになった地面にひざまずいた義母は、そのまましばらくうなだれたまま、動けなかった。その後、義父は義母に離婚届を突きつけた。熟年離婚が成立し、義母は義実家を出る羽目になり、慰謝料まで背負わされることに。今は築年数が経った古びれた公営アパートに身を潜め、慣れないアルバイトで生計を立てているという。嫁を顎で使っていた頃とは正反対で、職場では怒鳴られっぱなしなんだとか。腕を骨折した私だったが、夫のサポートもあり、治療は順調に進み、無事に回復。いつもの日常にいち早く戻ることができた。そして、義父の離婚から1年後、私と夫は義実家に引っ越すことになった。そして、将来に備え、義実家を2世帯住宅に改築する工事に入ったところだ。義母がいなくなり、私は平穏そのものの毎日を送っている。あの日、私の味方になってくれたご近所さんたちはいつも仲良く接してくれている。この場所で私は新たな幸せな日々を切り開いていこうと思っている。